心よりお詫びとお謝罪を申し上げます。沖縄那覇行き13時35分発147便は先ほど羽田空港に発令されていました。落雷警報の影響により地上作業を一時中断していた影響で皆様の不公平なご案内が遅れる見込みです。大変申し訳ございません。ただいまのところ皆様の不公平なご案内は15分遅れの13時30分ごろが予定しております。お時間に合わせて7番搭乗口付近へお越しください。お見逃せばお近くの日本航空の方にへお声掛けください。出発便の遅れについてお詫びとお知らせを申し上げます。沖縄那覇行き定刻13時35分発917便は先ほど羽田空港内で発令されていた落雷警報の影響により地上作業を一時中断しておりました。その影響で機内の出発通過が遅れていますため飛行機の出発が遅れているわけです。申し訳ございません。最後のところ新しい出発時刻は10分遅れの13時45分午後1時45分を予定しております。皆様の機内へのご案内は13時30分頃も予定しております。お時間に合わせて7番搭乗口へお越しください。お目当てはお近くの日本航空係員へお声掛けください。日本航空より沖縄の配置13時45分発917便ご利用のお客様へご案内いたします。ただいま羽田空港にて落雷警報が発令されました。安全を確保するため飛行機へのご案内やお手荷物の積み下ろしなどの地上作業を全て中断いたします。ご搭乗時刻なども詳しいご案内は状況が分かり次第再度アナウンスにてお知らせいたします。ご迷惑をおかけいたしますが天候が回復いたしますので今しばらくお待ちください。お待たせいたしました。日本航空より沖縄の配置917便ご利用のお客様へご案内いたします。羽田空港に発令されておりました落雷警報は最後解除され安全確認が取れました。これよりお手荷物の積み下ろしなどの地上作業を再開いたします。なおただいまより事前観察のご案内をいたします。係員のお手伝いを希望されるお客様、2歳以下のお子様連れのお客様、妊娠中のお客様はどうぞ7番搭乗口よりご搭乗ください。大変お待たせいたしました。続きまして日本航空沖縄の配達グループ1として本日ファーストクラスをご利用のお客様、ダイヤモンド、JGC プレミア、エメラルド会のお客様をご案内いたします。どうぞ7番搭乗口よりご搭乗ください。なお優先交渉は対象会員のお客様、ご本人様のみが対象でございます。ご利用いただきません。あらかじめご了承の上ご搭乗ください。続きまして日本航空沖縄那覇行きはグループ2のお客様をご案内いたします。 JAL グローバルクラブ、すごやかにお客様、どうぞ7番搭乗口よりご搭乗ください。